回は静岡の沼津に旅行に行ってきました。泊まれる公園というところに宿泊がメインなんですが、その前に沼津港で美味しい食事を堪能したり、お土産を買ったり、ちょっと夜部屋でつまめるようなものを購入してきたりしました。子供たちはいつもと違う環境でもうすっごくはしゃいでます。朝早く出たんですが、なんだかんだ着いたのは10時ぐらいで、お昼ご飯に浜焼きをしっかり食べました。すっごくこう新鮮で本当に美味しい海鮮が、もう東京じゃ考えられないお値段でたくさん売っていました。子供たちは美味しい焼き魚もあったんですが、それももちろん他にもポテトとか子供が好きそうなメニューもたくさんあったので、子連れにもおすすめなお店です。今回の旅の一番の目的である泊まれる公園インザパークにやってきました。ここはもともと少年の家だった場所をリノベーションして生まれ変わった今までにない宿泊できる施設です。ここは食事を提供してくれるサロンなんですが、なんだかすごく今っぽくておしゃれなんだけど、どこか懐かしい、なんだか林間学校とか修学旅行で訪れたような温かさがある、そんな宿でした。全てがリノベーションされてるわけじゃなくて、こういう少し昔懐かしい感じの良さは生かしてそのまま残してあります。夜ご飯はここの場所でバーベキューをできるんですが、ちょっとこの日はあいにく夜から雨予報ということで、さっき通ったサロンで夜ご飯をいただくことになりました。ここが私たちが今回泊まる宿泊棟です。おお、すごい。すごい、見せて見せて。もうここに着いた瞬間から子供たちのはしゃぎっぷりがもうすごくて、なんかやっぱり大人もワクワクするけど、子供がとにかくすっごくテンション上がっていました。ワクワクが止まらないって、そんな感じでした。ここは広大な公園のど真ん中にある宿泊施設なので、もう思いっきり目の前の公園で夕飯の時間までたっぷり遊びました。まあ、本当に気持ちよくて、この時間も最高に大人も子供も楽しんでたと思います。夜ご飯は地元の食材をたっぷり使ったご飯が出てくるんですが、本来はバーベキューで外で食べれるメニューを天気が悪い日は調理して持ってきてくれます。この料理が本当にとにかく美味しくて、子供たちはこういう感じでハンバーガー提供してもらって、ちょっと絵があるようにこう自分で挟んでねって、こうみんなでバイバイしながら楽しく食事をできます。大人の食事はもうとにかく素材が美味しいのと味付けもとっても美味しいので、まあ、バーベキューもとっても楽しくていいと思うんですが、私はこのサロンで味をしっかりつけてもらって提供してもらった食事、本当に美味しかったので大満足でした。これはもう大人気で予約が全然取れない泊まれるドームです。なんかね、宙に浮いていて幻想的ですごく素敵な宿でした。この中に 2,3 人泊まれるのかな。林間学校の夜みたいで、子供たちは最後までずっとはしゃぎっぱなしでした。ね、何入ってるの？階段するね。うまいものが。秘密。こういう感じで袋の中に朝食が提供されています。中にはパンとかあんことかピクルスとかそういうものがあって、それぞれ自分で好きな具材を挟んで食べるんですが、これを持って目の前の公園に行くっていうのが醍醐味、気持ちいい朝を迎えられるそうです。コーヒーなんかもいただけるので、それを持って公園に行きたかったんだけど、私たちは天気が悪かったので中でいただきました。
宿を出た後は三島スカイウォークという日本一の吊り橋に行ってきました。子供たちはね、楽しむ子もいればちょっと怖い怖いって泣いちゃう子もいたりして、まあなんかでもみんなそれぞれいい経験になったなと思います。吊り橋を渡った先にアスレチックがあるということで、そこに遊びに行くつもりだったんですが、とても大人向けのアスレチックで子供をメインに考えていたので、それは断念して次の場所へ向かいます。次に向かったのは彫刻の森美術館です。静岡から箱根の方に移動してきました。彫刻の森美術館、私子供の時に行ったっきりで久々に行ったんですが、やっぱ大人になるとまた違う見え方がしてすごく楽しかったです。あとはこういう感じの遊べる芸術があったので、子供たちも大満足、まあ、はしゃぎっぱなしですごく楽しい時間を過ごせました。ここは一面ステンドガラスが貼られた螺旋状の階段を上ると、上から彫刻の森美術館を一望できるという場所です。階段登ってる時、ステンドグラスから光が差してすごく綺麗で、子供たちが楽しみながら芸術に触れ合えていたので親としては大満足です。最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。